なんか面白いゲームがあるって聞いたんで、ちょっとやったんですけど、面白い、実際。で、まだ一番の、最後まで残ってないから、ちょっと練習がてらにやりたいと思います。いるかな、この時間。なんか60人対戦、オンライン60人対戦で残りの、最後の1人まで残るっていうゲームなんですけど、まあすごい流行ってるらしくて、多分他にもたくさんやってるのがあるから、知ってる人もいるかも。知ってる人もいるかもっていうか、知ってる人しかいないゲームだと思うんだけど。あれ？全然始まんないけど。なんで？あれ？あ、来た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 。よっしゃ。まあ軽くね、2、3回ちょっと、10分ぐらいやって、動画の種にできたらいいな。ネタか？種か。ついでにね、1番目になったらすごい嬉しいんで。これは最後のところが味噌で、え、どっちで丸だっけ？丸でジャンプだっけ？丸でジャンプだっけ？よっ。あ、来た。ここは、待つ。OK。このくるくる回るタイミングがよくわかんないんだよな。あー！ちょっと。これはね、結構クリア率が高いんで、早く行かないと。よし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 。巻き返したぞ。まだ間に合う。ジャンプ！ OK！ ナイスジャンプ。ここだ！いけるいけるいける！よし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 。とりあえずファーストステージクリア。まあなんかね、いろんなステージがあるんで。あ、惜しい。これクリアしたら他の人のプレイが見れると。そっちじゃない。この見極めがね、いける。ああ、めっちゃアカウントのあれが出てる。これアカウント出ちゃうな。まあいいか。これはいける気がする。これはまだいける。これはまだいけるぞ。30人でしょ？さっき40人ぐらいだ。10人落ちるだけだから。ああ！まあね、ここはね、あえて戦略的。どうせ落ちるから。どうせ落ちるの分かってるから。で、これは人の数を見極めないと。で、しかも最後真ん中にいないと動くゲートに入れない。そう、いいぞ。これは落ち着く必要がある。ブランコ、子供の時にやったブランコ思い出せば大丈夫で、ここは一番左か一番右端を当たれば大丈夫。遅い。いけ。よし。順調じゃない？かなり。1回目にして。でもやっぱ早いね。みんな一気に、このなんか攻略法みたいなのがあるのか知らないけど。うん。だからそのままのノリでそのまま1番目に行けるんじゃないの？出た、これ。これはで苦手なやつだ、俺が。
ああバカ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 、ちょっと待ってちょっと待ってちょっと待って、危ねえ、バツと丸間違えた。これ途中でなんか落ちるんだよね、パイナップルみたいに。このあちょっとやめてよ、あー危ない、もっと落ちろもっと落ちろもっと落ちてくれ、先に俺より先に落ちて、俺より先に落ちて、みんなよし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 、初めてクリアしたこのステージ、よしよし、あと2回だあと2回だあと2回勝ち残れば、これは多分大丈夫、足が引っかからなければ。前に行きすぎて落ちないようにしないと。危ないぞそこ。一人落ちたな。そろそろ端っこが出てくる、どっちかどっちかに行かないといけない、一人落ちたか、足が引っかからない、ここでもう一回来る、足引っかかるな、足引っかかるな、ああ前に出すぎない、あー出た、足引っかかった、もう終わりだ、リカバリーリカバリー、もうもうやだー、ここで最近調子良かったのにこのステージ、あーと、まあこんな感じのゲームなんですけど、ちょっと流行りに乗って新しいゲームやってみたって感じででした。いやまあね、もう一回、いやいっか、こんな感じかな、まあ、こうやってあのアンチャッテッドシリーズ終わったんで、いろいろとやっていきたいと思います。じゃあ次回もまたよろしくお願いします。フォールガイズシーズン1シーズン2とかもあるんだね、でした。じゃあまた、あは？完成したよ。ということでパイナップルになりました。こんな感じでアバターも遊べるみたいです。じゃあまた。配信することあったらよろしくお願いします。